員配置につけ。対空砲員限界態勢に移行する。作戦指示を。対空砲員通常態勢に移行。遠方に敵艦を確認。領艦に要請する。支援が必要だ。了解だ。全艦優先攻撃目標を指定する。了解だ。敵艦に攻撃を集中せよ。目標の座標を指定する。
勢になりました。攻撃目標の座標を指定する。全艦援護射撃を求む。対空砲員限界態勢に移行する。前方に魚雷確認。対空砲員通常態勢に移行。前方から魚雷接近。配置につけ。待機中です。
敵艦を確認。後方から魚雷接近。方から魚雷接近。前方から魚雷接近。左舷に魚雷確認。
前方に魚雷確認。作戦指示を。前方から魚雷接近。敵軍が優勢になりました。発艦完了。魚雷確認。前方から魚雷接近。敵戦艦を撃沈。喫水戦火に被弾。急激に浸水しています。発艦完了。対応完了しました。作戦指示を。前方から魚雷接近。左舷から魚雷接近。発艦完了。喫水戦火に被弾。急激に浸水しています。後方から魚雷接近。主機損傷。航行不能。作戦指示を。発艦完了。待機中です。発艦完了。左舷に魚雷確認。待機中です。敵潜水艦撃沈。指定エリアを占領せよ。敵軍の勝利が目前です。
前方に魚雷確認。船体に亀裂が、進水が止まりません。左舷から魚雷接近。左舷から魚雷接近。対応完了しました。実水戦火に被弾。